歓声が上がりましたけれども、ではジョンさん、簡単に皆さんにご挨拶お願いできますか。네, 안녕하세요. 하지원입니다. 이렇게 인사드리게 돼서 너무 반갑고요. 네, 너무 설레어요. 감사합니다. 皆さんこんにちは、ハジワンです。このように皆さんにご挨拶することができ、とても嬉しいです。またとてもドキドキしています。本当にありがとうございます。はい、では、まず最初にですね、フォトセッションの時間を1分間だけ設けたいと思います。はい、ではこちらの右側の皆さんに。はい、ではまた真ん中に戻りまして。はい、こちらお願いします。お願いします。そして行ったということなんですが、どんな構成になっているんでしょうか。また写真集で一番表現したかったもの、伝えたかったものは何でしょうか。이사진집의 모든 작업에 제가 참여를 했던 것 같아요. 어떠한 컨셉 구성, 그리고 뭐 의상의 컨셉, 뭐 소품, 메이크업 모든 부분에 제가 뭔가 표현하고 싶은 거를 저희 이 화보집 팀들과 같이 공유하면서 컨셉을 잡았고요. 제가 표현하고 싶은 거는 가장 큰 건 자유였던 것 같아요. 일단 하지원이라는 이름은 사실 제 예명이고요. 제 본명은 전혜림이라는 본명이 있는데 뭔가 전혜림에서 배우 하지원으로 변화되는 과정들, 그리고 배우를 하면서 뭔가 내 안에 어떤 고뇌와 갈등들, 그리고 내 안에 표현하고 싶은 그런 자유, 뭔가 그리고 배우로서의 어떤 열정, 이런 많은 감정들을 사실 좀 표현하고 싶었고요. 네. はい、今回のこの写真集は、作るにあたりまして全ての作業に私実際に参加をさせていただきました。コンセプト作りから始まりまして構成ですとか、また衣装のコンセプト、小道具、またメイクに至るまでそういったものにも、参加させていただきました。で、私が表現したいと思っていることをこの写真集のチームの皆さんと一緒に共有していきながらコンセプトを作っていきました。で、今回私がこの写真集の中で表現してみたかったというのは、最も表現したかったのは自由ということです。実は私のこのハージウォンという名前は芸名でして、私の本名はチョン・ヘリンというんですけれども、その私チョン・ヘリンが女優であるハージウォンに変わっていく過程ですとか、また私が俳優業をする上で抱えているさまざまな苦労ですとか葛藤ですとか、また私自身の中で表現してみたいかったものが自由なんですけれども、また俳優としてのさまざまな、悩みですとか、また多くの感情があるんですけれども、そういったことを全て表現してみたいなというふうに思いました。ごめんなさい、俳優としての悩みじゃなくて、ごめんなさい、俳優としての顔ですとか、またそれ以外のさまざまな感情について表現してみたいなと思いました。파파라치 분들이 따라다니는 장소에서 네, 정말 피해 다니다가 정말 몰래 제가 표현하고 싶은 걸 짧은 순간에 마음껏 표현했던 장면인데요. パパラッチと皆さんに追いかけられた場所で撮った写真です。本当にパパラッチの皆さんから逃げながら撮った写真なんですけれども、その短い時間の間に自分が表現したいと思っていることを本当に短い時間の中で思いっきり表現しました。 제가 점프를 좋아하지만 태어나서 수영복을 입고 점프해본 건 처음이었어요. 私ジャンプするのは好きなんですけれども、でも水着を着た状態でジャンプをするのは生まれて初めてでした。 네, 그리고 이 옆에는 제가 한 1년 전에 지었던 시인데요. 그거를 여기에다가 이렇게 담았어요. この横に書かれているのは私が約1年ほど前に書いた詩なんですけれども、その詩をこの写真の隣に添えてみました。そうなんですね。少しずつこうエッセイみたいな形でね。 그리고
전혜림으로서는 뭐 어떻게 보면 가장 일상적인 것들을 가장 자연스럽고 자유롭게 하고 싶지만 그 중에서도 데이트? 네, 데이트를 정말 자연스럽게 해보고 싶어요.次にチョン・ヘリンとしてなんですけれども、もっと日常的なことを自然に自由にやりたいなというふうに思うんですけれども、その中でもデートを本当に自然にナチュラル体でやってみたいなと思います。そうなんですね。でも台湾に行ってまでパパラッチがいるぐらいですから、韓国ではとてもではないですけれども、デートがね、なかなか自然にはできないのかもしれませんね。 6월에 팬미팅을 하고 이번에 또 이렇게 팬미팅도 있고 또 이번 화보집을 통해서 팬 여러분들 만나는데요. 이번에는 정말 조금 더 저번보다는 조금 더 가까워지는 그런 여러분들과의 만남이 되었으면 하고요. 공항에서부터 너무너무 설레었어요. 그리고 이번에는 저의 또 다른 더 솔직한 모습을 여러분들에게 보여드리고 싶고 빨리 만나서 많은 얘기하고 싶어요. 반갑습니다. 去年の6月にファンミーティングをして皆様にお会いして、その後このように写真集を通して皆さんにご挨拶をすることになりました。今回はですね、もう少し皆さんに近づくことができる、そういったことをしていきたいなというふうに思っております。今回の出会いとても嬉しく思っております。私は空港に着いたその瞬間からとてもドキドキしていました。今回はもう一つ私自身の率直な姿を見せていきたいというふうに考えておりますし、また皆さんに会っていろんなお話をしていきたいと思っております。お会いできて本当に嬉しいです。 ありがとうございます。ありがとうございます。웃어주세요. 여기서 있어요. 화장실 입장 오네가이시마스. ご乗お願いします。こちらお願いします。